親とか先生に昔、自分が言われて嬉しい言葉を相手にも言いなさいってよく言われなかった？私もこれ5年ぐらい前まで信じてたんだけど、実はこれ真っ赤な嘘。これなぜかっていうと、人の性格は大きく4タイプあってそれぞれ違うから。例えば、行動力重視の挑戦者タイプ、慎重で計画重視タイプ、人間関係を重視するチームワークタイプ、一人で真理を追求する研究者タイプ。だいたいこの4つに分けられる。価値観が全然違うんだよね。だから計画的で慎重な人が、行動力はあるけどミスがすごく多い。こんな人に対して物事って慎重に失敗なく、ミスなくやるのが大事だと言っても相手はうんって言ってくれないんだよね。だから自分が言われて嬉しいこと、自分が大事にしていることではなく、相手が言われて嬉しいこと、相手が大事にしていることを探すのが一番最初。だから一番大切なのは観察力。相手の価値観は何か、相手は何を大事にしているのか、これをまず見つけて言葉にしてあげること。これがコミュニケーションの第一歩です。